ご登場いただきます。経済評論家で中小企業診断士の三橋隆明さんです。お願いいたします。皆さんこんにちは。ぜひ6年後の東京を想像してほしいです。今よりも安全ではなく犯罪が横行し、インフラはボロボロで、私たちが今日常的に誓っているような、体験しているような、そういう生活ができなくなり、テロが横行し、東京五輪の準備もまともにできず、そして最後には東京五輪を延長するという情けない日本なのか、それとも今よりも安全で、今よりも快適で、今よりも楽しくて、相変わらず女の子は可愛くて、美味しいものがたくさんあって、そして老朽化したインフラの手直しも済み、これまで以上の、今日以上の、明日以上の最高の東京にお客様を、外国からのお客様をお迎えするのか、ぜひ皆さん最高の東京で外国から来られるお客様をおもてなししましょう。そのためには鴨上敏夫にどうも通してください。悪い東京か、あるいは最高の東京か、それを選択するのは私たち東京